で、ここにちょっと折ります。ここ後ろによいしょ、折りました。こんな感じで、次は紙コップの1個にこの目をつけていきます。これでつけていきます。こんな感じに、こんな感じに折ったところを立たせます。よいしょ。もう一個も同じようにします。もう一個も同じようにします。そして立たせる。できました。次はここに顔を描きます。できました。口だけ描きました。ここに切れ目をやります。ちょっとだけにします。いっぱいやったらあまり飛ばないので。じゃあゴムを2つ取って、まずこの1個のゴムに入れて、こっちだけ弱わせて、この2つのゴムをこの入れたゴムをこっちにやって、そしてこのゴムをよいしょ。こうしたら下にぶら下がっているこれを引っ張ります。そしたらこんな感じになりました。それをこの切れ目を入れたところに入れていきます。あんまりはまらない。口側もやっていきます。こんな感じになっちゃいました。はい、
じゃあここに一回飛ばせてみます。3、2、1、GO！お、どこ行くの？こっちのカエルくんすごい飛びます。3、2、1、おっ！どこ？いや！この違いが分かりました。で、このカエルくん目が。こんな感じです。うさぎさんも2つ作りました。ファミコンパンで焼きました。みんなも作ってみてね。バイバイ。チャンネル登録もよろしくね。バイバイ。